私はケインズがこう言ったとかですね、そういうの大嫌いなんですね。ドイツがこうなんかリサイクルしてるとかですね、太陽光発電をやってるとかですね。なぜかって言いますと、昔の日本人はやっぱりそれなりに、日本の自分の考えというのに自信があったし、やっぱ日本の伝統とかそういうのも大切にしてましたので、外国人が言ったことをきちっと理解はしてもですね、それをもって根拠にはしなかったわけですね。ところが、リサイクルぐらいからも非常に環境問題でそういうことが多く行われたんですが、ドイツがリサイクルしてると。本当はしてないんですけど、ドイツがリサイクルしてる。だからリサイクルは正しいんだと。それで、私がリサイクルっていうのはこういうふうに資源の無駄になると言ってもですね、武田はドイツ人よりか劣るだろうっていうのが前提にあるわけですね。武田は日本人だろうと。日本人がドイツ人よりに劣るのは当たり前じゃないかと。そんなこと分かってないのかっていうのは感じなんですね。特に日本の知識人という人はそういう人なんですね。まさに経済学もそうで、経済学も、イギリスで、発展して、アメリカで花を開いたと言ってもいいと思いますが、やっぱりアングロサクソン中心で、ややユダヤ的でですね、それで、人間というのは、ただ自分が儲けるための金儲けの道具だと、他人はですね。というところがあって、日本人のように八公一憂、つまり、みんな兄弟じゃないかっていうのとちょっと違うしですね、奴隷制のある社会での理屈なんですね。ですから、日本でそういうのが入ってくると、今まで社長っていうのは給料が3000万円ぐらいで、部長が1500万ぐらいで、一般の人が1000万つってあんまり変わらなかったのがですね、この頃では社長が5億とか10億とかなってですね、それで一般の人が例えば300万とかになって、これは経済的な奴隷制なんですね。経済上の奴隷制でありまして、日本には合わないんですね。しかし、日本人のその明治維新および大東亜戦争における敗戦によって、大変に知識人が精神的衝撃を受け、そして茶髪になったり、それからケインズがこう言ってると。経済学ではそういうふうに言われるわけですね。ケインズぐらい偉くなればまだいいんですけど、バーンシュタインを私出しましたけども、それ以外にですね、誰からがこう言ってるという話はもう山ほどあってですね、今ですと格差社会のピケッティとか言ってですね、みんなが敬うわけですね。だけどケインズぐらいになるとやっぱり参考にはなるわけです。日本人のいいところっていうのは、例えば中国の漢字でもですね、中国文化にまみれるってことはないんですけども、中国文化のいいところは取るわけですね。洋服もそうですね。今我々が着てる洋服もそうで、合理的な部分を日本式に直して使うということは非常に長けてるわけですね。そういう意味では区別が難しいんですが、ケインズが言ったからというんじゃなくて、ケインズが言った通りこうだと、それはこういう理屈によるという裏付けをきちっと取って、それで欧米の文化も受け入れるというのが正しいんじゃないかと思うんですが、ケインズのアニマルスピリットってあります。ちょっと名前はですね、いろいろ付け方があると思うんですが、内容は素晴らしいですね。根拠のない自信が起業家に投資を行わせる。隣にヘーゲルのミネルヴァのフクロウの、なんて言いますか、彫刻っていうか像を出しておきましたけども、ケインズが言っている根拠のない自信が起業家に投資を行わせるというのと、ドイツのヘーゲルが言ったミネルヴァのフクロウは夕暮れに飛翔する。っていうのは全く同じ内容ですね。人間の知恵というのはですね、夕暮れにしか起こらないわけですね。だからフクロウ、知恵の神様の横にいるフクロウはですね、知恵が非常にあるわけ、もしくはあるように見えるんですけども、そのフクロウは朝方は飛び立たないで夕方は飛ぶ、つまり結果論だっていうことですね。その日の一日が明けた時は、何がその一日に起こるか、何を成功する、何が失敗するか全くわからない。ただそこで、起業家だとか、研究者とか、そういう人たちが根拠のない自信を持ってスタートします。そして一生懸命自分の根拠のない自信に基づいて会社を運営し、研究テーマに取り組みます。やがて夕暮れになってくると、そのうち成功する起業家、成功する研究者っていうのが出てくるわけですね。
で、出てきたあたりで、やおらミネルバのフクロウが飛び立って、地表を見て、ああ、あいつはあの起業家はこういうところが良かったから成功したんだ。あの研究者はこういうところが見抜けたのでノーベル賞を取ったんだと説明をするわけですね。このフクロウがなぜ夕暮れに説明できるかっていうと、人間の頭には限界があって未来を見通すことができないんですよ。だから未来が見通すことできませんから、起業家が新しい投資を行うにも根拠がないんですよ。それから研究者が新しい研究テーマをやり始めるにも根拠がないんです。本人はですね、根拠がないけど自信があるんですね。自信があるっていうか信念があるんですね。まあ、これもしかするとケインズが言ったアニマルスピリットの英語をもう少しよく検討すると、根拠のない信念がという意味なのかもしれませんね。まあ、こういうのは文化が違うから必ずしもどんなにきちっと訳そうと思っても訳せないんですけどね。こういう微妙なところは人によって見解が違ったりしちゃうんですね。例えばアメリカには恩という、日本で恩を感じる、ちゃんと恩に返しなさいとか恩を大切にしなさいって言うけども、アメリカには恩というもともと単語がないんで、どうしても違う意味になる。だから、まあ根拠のない確信がと言った方がいいかもしれませんね。まあ、自信でも確信でもですね、同じかもしれませんね。自信が割合と強いものを確信というのかもしれませんからね。ですからまあそうなんですが、つまり、起業家はですね、自分はこれができるっていうのを強く思うからこそお金を出すわけですからね。それは大変ですね。それで一生懸命やって失敗するわけですよ。それ失敗するはずなんです。それは根拠がないからなんです。本人は根拠があると思ってるんですね。これからの世の中は電子産業だとかね、そういうふうに思ってスタートするんですから、それはそれでいいんですね。だけど本当は根拠がないんですよ。学問も全くそうで、私なんかそういう世界なんですけども、テーマが10ぐらいあるとどれが成功するか分かんないんですよ。だって分かんないから研究するんですからね。ただ一人一人の学者にとってみれば、これこれこういう理由で、アインシュタインがこう言ってこうでこうでこうだから、これが今後こう正しくなると思われる。ここに宝物ってお金じゃないですけど、研究成果があるんだというんで、スタートするんです。それ10人のうち1人だけ成功しますよ、研究テーマね。だけど、その10人のうち1人が見通してたから成功するんじゃなくて、10人全員が根拠のない自信なんですよ。だけど、1人が運よく成功するんですね。企業もそうなんです。だからこの企業スピリット、これをケインズはアニマルスピリット、なんでアニマルと言ったかって言ったら頭がないってことですよ。私はそう思いますね。アニマルだから頭がないんですよ。計算もできないんですよ。予想もできないんです。学問もないんです。だけどアニマルスピリットで始める、つまり根拠のない自信でもって起業家が投資がスタートするんですね。今の日本をだからこれはかつての松下幸之助でも本田宗一郎でもね、まあ最初はボロなバイクだったわけですよ。そのボロなバイクに取り組んだときに、彼はですね、このボロなバイクが俺が好きなんだと思ったんだと思うんです。本田宗一郎の場合はね。だ根拠のない、まあ起業家としては根拠のない自信なんですよ。あそこに素晴らしい副社長がついてたからにもあるんですけどね。それから松下幸之助は二股スイッチを作りましたね。それが将来、大きな松下電器というものになるかというと、やっぱり根拠のない自信だったんですが、何か彼には正しいものがあったわけです。後から考えれば正しいものが。それはその時に起業した多くの電気会社の方よりか少し優れてたわけですね。結果として優れてたわけですが、やっぱり私は本田宗一郎も松下幸之助も豊田佐吉も全部アニマルスピリットだったと思うんですね。アニマルスピリットってのは難しいんですよ。他人を説得することができないんですよ。アニマルだから。だから、俺はこう思うとしか言えないんです。だから社会が非常に活発で前向きで、俺はこう思うを認める社会でないと、経済成長はできない。新しいことはできないっていうことなんですね。学問の社会もそうで、企業も経済の社会もそうですよ。ところが今はですね、政府支出とか政府の税金とか財政出動、これはですねアニマルスピリットではできないんです。というのは税金使いますからね。国民全部が納得しているものしか、まあ、全部というか大半が納得しているものしかできないということは、アニマルスピリットではダメだ。つまりヘーゲルのフクロウになっちゃうということは、夕方に飛び立つ、夕方に起業家とか研究者が飛び立っても
そこにはもうフルーツはないんですね。これが非常に大きな、1990年以来の日本社会を覆っている姿ですね。ですから現在ノーベル賞が多いように見えるけども、これも時期なくなります。アニマルスピリットを失った世界は発展ができないということをこのケインズが言っております。